こんにちは、こんばんは、です。今回はこの絵使っていきたいと思います。ちょっとね、最近ガチャ動画が多くて、そっちの方やってたら、あれ、ちょっとこの絵使ってないなってことちょっと思い出したので、ちょっともうガチャは終わっちゃったんですけど、ちょっとやっていきたいと思います。また次のガチャでね、チョコマンパレードで出てくると思いますので、とりあえず今ね使っておきましょう。ってことで、まだねクラスマッチ今日やってないので、ちょっとクラスマッチでいきましょう。こんな感じなんですが、ちょっとね何日もやってないんですけど、何日もやってないっていうか、負けてあーちょっと今日やめとこうかなみたいな感じで、ちょっと4個溜まってるという感じなんですが、 HP やっぱ呪これ使う？これ殺しアムにしましょうか。これちょっと呪いでいきたいな。呪いでいきたい。ちょっと殺しアムいきましょう。ちょうどいい殺しアムがありましたよ。温泉はい殺しアムいきましょう。温泉コインゲットしながらね。なるほどなるほど、少々お待ちください。これですね。とりあえずこんな感じでいきたいと思います。おジェイン入ってますね。あとね、結構他ね、英語マとかで、なんか貫通を持った子とかいるんで、あとはそこら辺をちょっと入れ替えたりとかしたりとかって感じかな。何個かねまだ駒があるんで、そこ確認しつついきましょう。この絵出てくんないかな、お願いします。この絵って出てきてもさ、呪われると超火力って感じだもんね。 OK、 呪われ方は素晴らしい。コンボスキル 1.5、1.6 だったっけこいつがね。で、この子が 1.5 かな、そうだね。はい、まあクロス打ちですよね。そうですよね。うん、そうですよね。負ける気しないですよね。よりね、負ける気めっちゃしてますね。すごいしてる。まあ捕食でね、どうにかなればいいんだけどな。これ絶対フォイムントの下に置いてくるよね。これはさすがにもうご利用せる場合はね。おろ怖っ、来ました。呪ってこの絵 OK。 ちょっと火力出しながら回復します。こういきましょう。せめて捕食 1.6 倍、こんな感じでございます。この絵ちゃん、ありがとうございます。もう一回やっちゃおっか。もう一回いきましょう。はい、バトル。まあ、だからやっぱ呪いだから、一応ね、まあ、少し運は絡んできちゃうけど、暗黒とかそこら辺入ってないからね。まあでも、うん、まあ、普通に呪われてなくても 1.5 倍の貫通、 1.5 倍だったっけではあるからね、十分強いと思うんですけど、ロスカですね。オッケー、この子から出していこう。お願いします。まあクロス打ちはしないので、まあ下からスタートしてもいいかな。はい、ちょっと待ってね。はい、OK。これでいい感じにそれぞれ3枚呪われてくれたらいいんだけどね。おーっと、なるほど。まあ、ドゥンランのかカット率はいいんですけど、まあ、次ハピア置いて回復してって感じでいきたいな。これ多分呪い主体のデッキだから、もう普通にしてたらっていう感じでの攻め方なんじゃないですかね。いや、でもそれは痛い。とりあえず竜輪ね置いていきましょう。
大丈夫大丈夫大丈夫、回復していくんで、回復していく。うわ、それは痛いかも。あ、ワンちゃんのコンボスキルは痛くない。あ、ちょっと痛いな。ちょっと回復しましょう。ね、いた、こうかな。でルクスリア来てもさ、そんな食らわないでしょ多分。呪ってきますね。いや俺貫通捕食が欲しいんだよな。今まだ押し切れないので、ここで、まあ、回復しなきゃやられちゃうもんね。ちょっと待ってよ、これ回復したいな。これあ、これやられるか。3枚呪われますねこれ。あ、これやられるね。あ、やられました。ありがとうございました。呪いでゴリゴリされたね。あれだね、最後はこれ絶対負けちゃいけないね。負けちゃいけないってわけじゃないけど、デッキの相性としたらこっちの方がはるかに良かったからね。これはやっぱりあれか、ロスカをちゃんとひっくり返しておいた方が良かったか。角っこ置いてね。そうだね、まあ貫通の捕食のあのムスタバだったっけ、ムスタバ、まああの子を引けてるとかね、あいつ捕食持ってるからね、まあそういうのがあればよかったかなとってのもあるけど、そうだね、あそこは角っこ置いとくべきだったのかな。はい、ってことで、まあ、とりあえず今回ね、この絵使ってみたんですけど、まあ一番最初の戦いかな、で1回、まあ、出てきてくれたんですけど、まあ、貫通であれぐらいの火力が出せると、はい、いうので、コンボスキルも結構優秀なので、またちょっとね、今回はスキルしか使えなかったんですけど、また多分ね、暗黒竜のデッキなんか使ってみたとか、コロシアム行ってみようとかっていう動画はね、ちょこちょこ出てくると思いますので、まあ、その時に改めてこの絵のね、まあ、コンボとか優秀なところを見ていこうかなというふうに思います。ということで今回は改めまして、まあ、一応まだ身長ごまでいいよね、身長ごまの竜ですね、のこの絵を使ってコロシアムですね、挑戦していました。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。また次の動画でお会いいたしましょう。やばい、あとガチャないかな。あ、あった、残してたんだよね、これこれ、いきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録は画面左の登録ボタンからお願いします。この動画に関連する再生リストは真ん中の再生リストをクリックかタップしていただくと見ることができます。その他にもいろいろな動画を上げておりますので、ぜひご覧ください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。